これがですね、なぜ有名かと言いますと、うん、初のカッティングギターが出てくるんですね。ほう、はい、ここで初めてカッティングギターなんです。ではですね、次に聴、いていただきたいのが、1965年ですね、パパズが、だったブランニューバックですね、うん、パパは新しいカバンを手に入れたという曲なんですけども、結構有名な、はい、これがですね、なぜ、有名かと言いますと、うん、初のカッティングギターが出てくるんですね。おお、はい、ここで初めてカッティングギターなんですか。ここでいわゆるカッティングギターで、当時はですね、カッティングではなくてですね、うんうん、スクラッチギターって言ってるんですよ。スクラッチギター、はい、いわゆるスクラッチ、まあ擦るですよね、うんうん、このブラッシングの、ブラッシングのチャカチャカチャカ、そうです、はい、うんうんうん、で JB はですね、もうあの全ての楽器をもうドラムのように演奏しろと言ってるので、うんうん、もうへー、このスクラッチ、この短いチャッってやつね、うんうん、はい、これをですね、そうです、これを入れろという命令が下ってですね、おで この曲で初めて、カッティングギターがこの曲で出てきたんですか。はい、世界は初めてここでカッティングギター聞いた。カッティング、いわゆるカッティングが、出てくるわけなんですね。なるほど、はい、そうだったんだ、じゃあちょっと聞いてみましょう。聞きましょう。はい、ギターのカッティング入ってますよね。はいはいはい、まあ、いわゆる僕らが今、うん、いろんなカッティングがある中で想像するカッティングとはまたちょっとこう、はい、違うっていうか、それの本当原型、原型も原型ですね。いわゆる、うん、まあ簡素にチャカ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 って入ってるのと、あとは、うん、まあベーシック2音の位置ですね、うん、スネア位置入ってる、うんね、そうです、うん、チャック、うん、チャックのと、16入ってるんですけども、まさにこれ JB が言うように、ね、ドラムのスネアをの位置で、うん、スネアを模してギターを弾けっていうような指示があったんじゃないかと、ね、いわゆるスネアのトッタントッタン、そうそう、タカタカタカですね、タカタカタカタっていうのはあるもんね。そうですよね、はい、うん、スネアを、ギターで、やってみたと、うん、これがカッティングの原型なんですね。なるほど、そういう感覚なんだ。そうです、ドラムもう全てのそうドラムのいわゆるそのパート、やるハットだったりキックだったりしてだったりっていうのを全部の楽器をで、やれと、なるほど、はいはいはい、いうような考え方なんです。なるほど、はい、すごい JB クリエイティビティ溢れてますね、うん、どんどん進化してるんですね。そうです、はい、でもうその場でスタジオ録音その場で、指示しますから、で時には自分がこうこうだ違うやらしてみろとかでやってみたりとか、もうとにかくもう本当に指導しつつ撮ってて、うん、こういう風な曲が生まれたというような感じですね。なるほど、はい、でここでも、もうファンクなんですけれども、うん、実は次ですね、次に、1967年、ここで、もう、皆さんおなじみのコールドセット、ほうほう、ここでコールドセットが来るわけですね。ほうほう、でこれがなぜ、有名かというと、初めてドラムが、16ビートを叩きます。なるほど、はい、そうなんだ、16ビートというよりは16のフレーズというか、そのふわりが16で出てくるっていうのがもう初めての曲なんですね。おー、コールドセット、今までこれ今の、ブランニューバックも、うんうんうん、ドラムは16をやってないんですよ、これ8ですね、8なんですよ、いわゆるツッタンツカツカズンタンっていう16は一切入ってないんですよ、うんうん、はい、うんうん、はい、でここでコールドセットを聞くとですね、ドラムが初めて16のふわりで叩いてるということが確認できるんですね、はい、67年67年ですね、うーん、はい、
だから、追ってきたように本が だんだん8になってきて、うん、でギターも8になって16になってきてっていう風にちょっとずつ、うん、ちょっとずつ進化してるんですね。一回みんなが8で揃って、うん、揃って、で今度はちょっとずつ16が増えていくような感覚、ね、そうなんですね、はい、うん、でまだここでもまだコード進行としてはまだブルースロックノール進行なんですね。いわゆるワンコードにはまだなってないんですよ、うん、なるほど、はい、ここも一つ注目なんですけれども、はい、じゃあ続いて聞いてみましょうかね。コード性とここで聞くとまた全然聞こえ方が変わってきます、はい、コールドセットなんですけれども、はいはい、もういろんなことが、ちょっと起きてるんですね、この曲の中では、うん、もうさっきとはここまで来ると えらい違いですね、はい、そうなんですよ、さっきのパパーズガットから、まあ、2年なんですけれども、うん、まず一つドラム、まあ、ちょっと2小節グルーヴにはなってるんですけれども、ズッタンズッタンズッタンってなってますよね、うんうんうん、はい、今僕らがね当たり前のように聞くドラムの16ですね。これが最初なんですね。これが最初なんですよ。それまでって多分あのロックロック白人ロックでも、うん、あの16のふわりはあったと思うんですよ。タカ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 とかフィルとかとか、うん、あったんで、多分ビートルとかでもあるよね、うん、ベンチャーズとか、ね、ベンチャーとかあるんですけども、このパターンとしての16っていうのはなかったはずなんですよ、うんうんうん、なるほど、ここで初めて出ていくんですね、うん、いわゆる16のふわりフィルはあった、うん、けどもパターンとしては初めてこうできたっていうのが、うん、皆さんここ覚えておきたいところなんですよね。言われてみればないかもね、あんまりないんです。ないない、ここで初めて16が生まれたんですね、うん、パターンとしてのっていうのはないんです、うん、はい、でそれにね、追っかけてくるようにというか、同時にそれと同時に、うん、ギターも今聴いてもらったように、チュンチュンチャーンとかチカチャッチャっていうブラッシングが、そう、ね、スネアと同じタイミングで入ってますね、うん、このゴーストノートのところで、これが僕らギタリストが、うんうんうん、やる、はい、今やるカッティングだよね、カッティング、うん、これやっぱりだからもう本当にドラムを、ギターでやるっていうのが本当に基本的な考え方なんですよ。うんうんうん、そうなんだ、はい、だから皆さんファンクを、これからまあプレイしたり聴く時っていうのは、必ずそのドラムともう同じような、もう自分がリズム楽器だと思ってプレイするっていうのが、もうこれが基本なんですよね。なるほど、はい、そこを意識でやると多分ね、フレージングを変わってくると思うんですよ、皆さん作るものとか聴く聴き方とか、うんうんうん、確かにこのね、はい、JB が作ってきた流れを考えると、はい、まさにそうですもんね、うん、で当然誰も跳ねてません、うん、もう8が貴重になって、あるパートが16になってきているという状況が生まれてるわけですね、うんうん、なるほど、はい、そしてもう一点なんですけれども、うん、はい、これコード進行、皆さん お気づきでしょうか。もうかつてのロックンロールブルースの進行ではなく、そうですね、もう2コードになってきてますよね。はい、これはですね、もう実はこれジャズの、いわゆるマイルスの、モードジャズですね、はいはいはい、ソーワットからですね、もうもろに影響を受けて、もう JB 自身も言ってるんですけれども、そんな影響も受けてるんだ、はい、だったらっていうところ、これジャズのリックなんですよ、うんうんうん、ソーワットもタタタタタタタン
パーラッタラッタラッパーラッ、これをあのモロ持ってきてるんです。なるほど、はい、勉強熱心、JB でモードジャズも、まあ、いわゆるコード進行からの、うん、脱却で、一つも、まあ、いわゆるワンコード、うん、はいはい、2コードとかで、こう進行して曲なので、この進行もですね実はジャズから取り入れてるんですね。で実はもうこの JB のバックバンド、 JB も含めてなんですけども、うん、ジャズをできるんですよ。ほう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 。ジャズの素養がもちろんあるし、もうもちろん名師匠とかもいますし、他のミュージシャンもジャズミュージシャンなんですよね。なるほど。で JB も実はあの鍵盤も弾けます、うん、で JB 自身も、俺はジャズで食えないから、うん、これをやってるんだって言ってるぐらいなんですよ。だから皆さんジャズができる。なるほど。これはですね実は、次ぐらいに説明あのお話しさせてもらう、いわゆる跳ねる16ビート、はいはいはい、バウンスっていうんですけど、これにもつながってくるんですね、だから覚えておきたいのはこれは全員ジャズの素養があるよということが非常に重要になってくるんですね。面白いね、はい、これがコールセット大革命ですね。コード進行にも革命が起きてる。そうなんだ。後にマイルス・デイビスは今度 JB の作った音楽で、をまたこう自分に、そうですよね、今度マイルスがこうファンクっぽいことしますもんね。そうですね、取り込んでいくんだけど、やっぱお互いこう常に、お互い常に注目し合っていたんだね。すごいな、すごいね、当然意識はしてたと思います。なるほど、はい、さあここでですねもう、もう16ビートが生まれてきたんです、ね、はい、そうなんです、はい、こういう流れだったんだね。そうなんですよ、はい、すごい時代です ね、いや並べて聞いてみると面白いね、そしてですねこの曲ですねもう一つ重要なことがありまして、これコールセットですね、ホルスバージョン、いわゆる間違いバージョンとそのオルタネイティブバージョンっていうの、パターンが実は存在してですね、JB がですね、一回、バックバンド止めちゃうんですね。ほうほう、そうじゃないと、っていうのがもうそのままレコードに収録されてて、でそのまま立て続けに、違うバージョンが収録されてるんですけど、これグルーブがちょっと違ってるんで、ほうほう、JB が指導した直後にグルーが変わってるんですけども、ほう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 、これをですねぜひ聴いていただきたいと思います。これもですねファンクをプレイする上でですね非常に重要になってくる、G1 っていうんですけども、一拍目戻れっていうことが言われるんですけども、それをまさに 実演してる、実演指導してる、貴重な資料だと思うんですけれども、はい、In a cold sweat, cut one. One, two, three.Okay, let's get that. Bop, hey, up. Bop, dup, bop, bop, bop. Hey, you get it? That's a pop, okay?はい、ここで終わります。はい、止めますね、はいはいはい、一回止めてますよね、じゃあじゃあ、うん、こうじゃない、うん、バッビーラッドバッって言ってますね、うん、一拍目に戻るんだと、一拍目を強調しろっていう風にして、うんうん、これ終わってるテイクなんですけども、うん、でそれでですね変わったテイク、オルタネイテイクっていうのがあるんですけれども、はいはい、うん、この後なのね、後ですね、うん、やっぱりそうするとですね統一感変わってるんですね、うん、ちょっと聞いてみたいと思います。一拍目に注目ですね。In a cold sweat, cut two. One, two, one, two, three, ho! I don't care about your past. I just want, I love to last.お、いや、まあお分かりの通り一拍目が強調されてますよね、二、うん、小節、うん、そうそうそう、からまた戻る時の一拍目、そうですね、バッバーラバンバッバンバンドッドバンですね、はい、うん、でここでもうここに、ゲットジワンとか言われてるんですけども、まあ一拍目に乗れと、うんうんうん、まあね、大体この24アフタービート大事って言われるんですけども、 JB の場合はまあそれプラスこの1拍目
でちゃんと戻ってこいよと、一泊目に戻ってくる感じですよね。そうです。それまでの小説があって一泊目にグンと戻る感じ。そうですね。ここ絶対外すなと言われて、これが JB ファンクをプレイするコツなんですよね。はい、まあ、これはまあすごく有名なことなんですけれども、まあ、あとまあ木村さんよく言ってるようなあれですよね、一泊目ダウンじゃないんですよね。ダウンじゃないね、パッアップアップです、もちろん。そうなんで、うん、バッパ一泊目で出発するんですね、うんうん、アップですね、アップなんだ、はい、で戻ってくるとちゃんとね、うん、当然まあ言わないですけども、当然アップビートですから、うんうんうん、ダウンビートではないんです、はい、まあ、黒人にダウンはないですからね、うん、ないですね、はい、こってでじゃないです。これはもう絶対違います。ぶん殴られます。そうですね。で、まあ、最初テイクはね、その一泊目の強調がなかったんで、まあ、止めたんですね。違う違う、ここだここだって言って、やっぱりそういうことでこのバンドをこうまとめるというか、統率感をが、統一感があるようにするには、やっぱこういう風にジェビ指導したんですなっていうのがすごくよくわかる、はいはいはい、すごいね、音源ですね。いや、なんか進んじゃってるね、こっちの音楽っていうのは、うん、だってこれってロックはこの時代67年でしょ、うん、コールドこれ67年です、ね、この頃ってさ、うん、クリームとかがさ、うんね、エレキで大音量で、うん、なんかそれこそアドリブを、うん、いかにこうできるかとか、うん、インプロビゼーションをみんなでできるかとかっていうのに躍起になってたりとか、うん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 ね、なんかそういう時代に入ってくるし、うん、であとはもう録音技術とか、うんはいはいはいね、ビートルズとかが、ねうん、いろいろやりだしたり、スタジオでいろんな実験しだしたりっていうところでの、うんうんうんね、そうですね、そっちに進んでる、うん、JB はこういうことをやってたんだね、うん、JB はやっぱりハーモニーよりもこのリズム、とにかくリズムに特化してると、うん、リズムに革命を起こそうとしてる、まだ全然目指してる方向がやっぱり全然、うんうん、違いますね、それぞれ、うん、ロック勢白人勢とは、うん、そうですね、はい、まだこう交わって まだ交わってないですよ、行くのはまだ先なんです、ね、そうですね、もうファンクが、世界的にファンクが、うん生まれは流行ってでいろいろ進化するにはまだまだ、うん時間がかかるんですけれども、うんJB はもうすでに確立していると、うんうんうん、このコールドスウェットもまあけどスネアの位置はちょっと完全な16の24に入ってるわけじゃないですもんね、はい、まあこれはいわゆるニャグルーブでツッタンツッツッタッツッドンツッツッドンっていう風に、うんうんまあ、いわゆるスリップしてるんですよね、はいはいなんでそこは、まだいわゆる一小節のファンクにはまだなってないんですけども、うんねはい、まだまだ進化の途中なんですよね、うん、なるほどなるほど、いわゆる今までのその8、例えばアウトオブサイトとか、うんうん、その辺の流れからのちょっとファンク、うん、16の流入といいますか、はいはいはい、なってて、うん、まだまだここから洗練されていく、ね、なるほどなるほどね、はい、そうなんだ、でここでやっと、ファンクが生まれてきて、どんどん進化していくんですが、一旦じゃここで長くなりますので、はいはい、まだこの時点ではファンクとは言われてない、ファンクは生まれてファンクの原型というんですかね、そうですね、なんか原型がようやく見えた、うんうん、16ビートいわゆるパターンとしてもまだもうちょっとあの進化する余地があるので、そうですね、ようやくこうおぎゃーと生まれたような感じですね、うんうん、なるほど、はい、どう大きくなっていくのかっていう、ねはい、それが1967年です、うん、までのお話だったの、はい、すげえ、これは覚えておいてください、ね、確かにこれはちょっと聞けない、ね、そうですね、こんな話はなかなか聞いたことない、うん、なかなか聞けないですね、はいそうですね、だからもうビートのもう革命はもう、もう JB を聞けば分かってきます、 JB の歴史を見れば、はい、JB分かってくるんですね、歴史を見れば、うん大体分かってきます、こんななんか、うん、こんななんかね自由奔放になんか、うん、適当なおっさんみたいだったけど、ね、めっちゃ悪そうだしね不良、うん、ちょっと不良だよね、うん、実際だし結構もう本当に厳格、人にも厳しいし、うん、自分にも厳しい、うん、はいはいはい、はい、で全然もうなんか明るい感じじゃないですね、やっぱりあんまり、あの厳しすぎて、うん、あんまりなんか仲いい関係もなかったと言われています、なるほど、うん、それだけやっぱりね JB の頭の中ではすごい音楽鳴ってたんでしょうね、うん、めちゃめちゃなんとか形にしようっていう、ね、めちゃめちゃストイックだし、そうです、ね、本当に厳しかった人みたいですね、すごい人でした、はい、なるほど、はい、すごい、というわけで、まだまだ続きます、はい、はい、じゃあとりあえず、はい
今回これでありがとうございました、はいはい、ありがとうございました。はい、もう本当にフレーズとしてはすごく単純なんですよね。ドシンプルですね。シンプルですね。はい。だけど、これですね、ノリを出すのがコツが必要なんですね。ここまではね、もう皆さん耳コピーできる人取れると思うんですよ。ね、これぐらいだったらコードも簡単だし、うん、そうじゃないんですね。簡単ではないと。簡単ではない。本当にグルーヴを出すには、いろんなポイントが隠されてますんで。はいはいはい。で、これをね、まずご紹介したいと思います。はい。まあ、テヌートで弾いてるんですけども、なんか弾けてるようでべったりしてるような感じがするんですよね。はい。